こちらの動画は15カ国語の翻訳字幕が使えます。はい、どうも皆さん、こんにちは、ヒデチャンネルです。今回は、ブレない綺麗な線を引くコツというテーマでお話ししていきたいと思います。視聴者様からこんな質問をいただきました。もう何年も絵をアナログで描いているのですが、線がプルプル震えてしまいます。まっすぐ線を引く練習をしていますが、いざ描くとなると、どうしても線がプルプルしてしまいます。どうしたらブレない線が引けますか？この動画をご覧になっている皆さんの中にも、綺麗でまっすぐな線を引きたいけど、この質問者様のように線がプルプル震えて思い通りの線が引けないで困っている、なんて人も多いのではないでしょうか。綺麗な線を引けるようになるには、もちろんある程度の練習というか、経験が必要にはなってくるんですけど、実はちょっとした線の引き方のコツを知っているだけで、意外と簡単に綺麗でまっすぐな線が引けるようになっちゃうんです。ということで今回は誰でもできる綺麗でまっすぐな線を引く方法について解説した動画をお届けしていきたいと思います。今回の動画を見ていただければ線がプルプルと震えてしまう根本原因とその解決方法、綺麗でまっすぐな線を引くためのコツが分かっていただけると思いますので、線画が汚くて悩んでいるという人はぜひ最後までご覧ください。また、このチャンネルでは、これからアニメーター、イラストレーター、漫画家など、絵を仕事にしたいと考えている人に向けて有益な情報を発信していますので、よかったらチャンネル登録と新着動画をいち早く見られるように通知設定の方もよろしくお願いします。今回の動画はライブ配信の切り抜き動画となります。音声が聞きづらい部分があるかもしれませんが、ご了承ください。それではやっていきましょう。もう何年も絵をアナログで描いていますが、線がプルプル震えてしまいます。まっすぐ線を引く練習をしていますが、いざ描くとなると、どうしても線がプルプルしてしまいます。どうしたらブレない線が引けますか？僕も結構線綺麗に描ける方じゃないんで、考えられる原因は2つあって、1つは力入れすぎてるっていうのと、もう1つは単純にうまく線が引けないっていう話なんですけど、ある程度勢いを利用するっていうゆっくり描くとね、どうしてもこう、線ガタガタってなっちゃうんで、ある程度線の勢いがあると、この辺はブレますけど、この辺まっすぐに見えるじゃないですか。だから、勢いよく描くっていうことも一つ大事かもしれませんね。そのためには結構直線っぽく描く。僕もかつて結構直線っぽく描いてましたけど、曲線はね、やっぱ難しいんですよ。だから直線っぽく描く感じで一旦練習してみたらいいんじゃないですかね。勢いをつけながらね。意外とね、そう、勢いがあると線ってまっすぐになるんで。で、そうそう。グラビアのポーズとかは、もしあなたがですけど、カメラに向かってニコッとしてる人のキャラクターを描きたい場合は、グラビアのポーズは多分ね、参考になると思います。グラビアってさ、自分の体を綺麗に見せるためのポーズを、ちゃんとそのグラビアを撮影する人が研究してポーズ取ってるんで、結構これ実際やったら無理あるなっていうポーズでもやっぱ魅力的に見せるためにはこうした方がいいっていうのをちゃんとね、実は考えてポーズ取ってるんですよ。この人たちって。っていう話を前に某番組で見ました。こうやってこういうクロスするところを線を引いた時に勢い余らせるとどうしてもね、線が長くなりがちですけど、ほっとく。長く出っ張った部分を後から削ればいいんで。勢いつけて線を引いちゃう。これが結構ね、いい塩梅になるかもしれない。話が行ったり来たりしますけど、グラビアのポーズは結構ポーズをどうしようか迷った時に、それはただ可愛いポーズをつけたいとか、カメラ向いてニコッとしてる女の子を描きたいなんて時には使えるとは思いますよ。猫背すぎる。足が長すぎる。なんか変な気もしますけど。わかんなくなったら、じゃあグリッドを描いてみる。意外と頭の真下ぐらいに足が来てるなとかさ。肩の位置この辺だな。頭の後頭部のこの真下、この辺だなとかさ。横もそうなんですけどね。これを基準に書いていくと。ね。膝の位置が長いなっていう印象がこの辺でしたね。膝の位置。そして頭の出っ張りが、肩の出っ張りここか。この幅がこの辺。肩が実際には多分この辺なんでしょうな。で、これ真下。ちょうどでもここがクロスするとこが来てそうですね。で、ウエストのこのボリュームがこの辺にあって、で、この真下にかかとが来てそう。かかとがもうちょっとこっちかな。っていう風に考えてあげる。で、これがなんとなく良ければですけどね、書いていく。スピード感もやっぱあった方が綺麗に線を引けると思います。一画、もうこっからここまで書くっていう風に決めちゃったら、スって書く。スって書く。それなりのスピードを持って。っ
っていうことをしていく。だから画数って大事なんですよ。もうそこからそこまで書くっていうね、意識で書けるんで。迷いながらどこまで線を引こうかななんていうのを決めないで書いてると、つい迷い線になっちゃう。それが迷子になっちゃう。線の行き先が。だからもう、どこまで一画で書くか決めとく。そうすることで、迷いなくスッと線が引ける。それはスピード感を持って線が引けるんで、結果的に線が歪まなくて済む。あっち行ったりこっち行ったりしなくなる。どっちに線引こうかしら。どこまで線引こうかしら。どこまで線引くためにはじゃあどうしたらいいかっていうのをさ、最初に決めとく。まあそういった部分も合わせてね、書いて、じゃあここまでいく。で、あとはまあ、なんとなく合わせながら書いていく。ちょっと足のね、ここのネガティブスペースもちょっと場所が違いそうなんで、ちょっと直しながら書いていきます。どこまで線を引くのかを考えながらやるというのがいいんじゃないかというお話でございました。で、必要ない線は後から消しゃいいんです。一発で綺麗に書かなくても後から修正していく。でも、やっぱ線は、ストロークはどっから始まってどこに向かうのかっていうのは意識した方が絶対断然綺麗に線を引けると思う。その意識です。どっからどこまで線を書く。そんな感じでね、合わせていくということでございます。いかがでしたでしょうか？ということで今回はブレない綺麗な線を引くコツというテーマでお話しさせていただきました。こちらの動画も一つの参考としていただければと思います。ここで重要なお知らせ。ライブ配信で描いた絵をまとめた本、イラストスキルアップのための絵の練習ノートがブースにて発売中です。下書きと線画がセットになっていますので、手癖や迷い線、人物を描くときにどこにポイントを置いているのか、どこを省略しているのかなど、絵を描くときの参考に、ポーズ集としてポーズのアイデアの参考にも使える一冊となっていますので、興味がある方は概要欄のリンクをチェックしてみてください。また、ヒデチャンネルオンラインサロンでは平日毎日日替わりで教材を使って解説しながら進める絵の講習会やイラスト添削など、絵が上手くなりたいと思っている人に向けていろいろなことを発信しています。コミュニティも充実していますので、もっと一緒に勉強したい方、お絵描き仲間が欲しい方はサロンの方もぜひご利用ください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。